もう普通にくしゃみ出るけど大丈夫ですか？失礼しました。Y ボタンでフックボタンを押すんだよ。くしゃみ。俺中華料理めっちゃ好きだね。やばい、くしゃみ出る。わあ、変すぎ。かわいそうに。筋食ってる。マジでくしゃみ老犬で草。何マジでって。昔から思ってたってこと？